入れてもらうと中間カロリーになります。 250cc にこれ1本いいね。そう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 、じゃあちょっと実際に作りますね。まあこういう風に混ぜてもらいながらトントントンとこれを入れてもらって、まあ溶けてからしばらく混ぜてください。そうそうそう。30秒くらいはしっかりと全部入れ終わった後混ぜてください。30秒くらいはそうそうそう混ぜてしっかりと混ぜる必要があります。そう放置しちゃうとね、結構ダマができやすいので、あんまり大きいダマができちゃったら作り直しになっちゃいます。で今だとちょっと濁ってはいるんですけど、時間経過とともにどんどん透明になってきます。一応とろみ剤自体味はないので、味が変わるってことはないです。ただこうとろみがついて取ろうとするせいで、なんかこう味が変わったように感じることはあったりはします。でしょ、一応だいぶねしっかり混ぜれたの で今ちょっとね若干とろっとしたかなぐらいです、まだ。でここから時間を置くととろみがどんどんついてくるので、一旦これはちょっと横に置いておきますね。またちょっと後で見てみます。はい。